8月11日、1日の取引を終えました。日経平均株価は昨日に比べて182円と36銭高い28,071円でした。28000円台をなんとか回復しています。トピックスは昨日に比べて 17.8 ポイント高の 1954.08 でした。東証一部全体の 68% に当たる1498銘柄が上昇、下落したのは全体の3割弱621ということで、東証一部買い物先行という格好になっています。そして新興市場ですね、マザーズ指数が昨日に比べて 5.5 ポイント高 0.5% の上昇、日経ジャスダック平均が7円と55銭高 0.1% の上昇ということで、4指数ともプラスで引けています。日経平均の冷やしチャートです。日経平均株価なんとか2万8000円の節目を回復はしていますが、長期的に見ると下落トレンドであることに変わりはありません。今日は182円高 0.6% の上昇、なんとなく実体線に乏しい上髭とした髭が伸びていて、やや気迷いながらも恐る恐る2万8000乗っけてきたといった格好でしょうか。アメリカで懸念となっていたインフラ投資法案が昨日可決されたと、そのあたりももしかしたら追い風になっている可能性はありそうです。なんとか2万8000台ということになりました。こうした中で個別銘柄の値動きです。強いのは相変わらず海運、今日は9104商船三井が240円高 3.5% の上昇ということで、7000円の節目を抜いてきました。7130円まで高いところで買われ、終値では7100円と、かなり強い、ほとんど上髭の出ていない陽線、かなり買い物がずっと1日中入り続けたと、そうしたチャート形状になっています。海運株は相変わらず強い動きとなっています。一方で今日弱かったのが半導体関連です。半導体製造装置8035東京エレクトロン、今日は直近のやや持ち直しトレンドを打ち消すような売りに見舞われました。1160円安 2.4% の下落でした。アメリカの調査会社、市場調査会社が、この9月から12月期あたりの半導体価格、DRAM 価格、半導体の売り価格などを予想していまして、やや販売価格下がっていくんではないかと、そうした、半導体を作っている人たちにとってはネガティブなレポートを出しています。これを受けて昨日アメリカの半導体関連株が売られました。その流れが今日の東京でも反映されたようです。また決算関連では5101横浜ゴムですね、やや複雑な動きです。一瞬上に跳ねて、2200円、この青い75日線突破する場面もあったんですが、結局は売り物に押されて陰線、終値では48円安 2.2% の下落でした。横浜ゴム5分足チャート、この時間に業績発表を行ったんですが、通期の見通し、この会社12月期決算企業です。21年12月期の通期の見通し増額修正しましたけども、市場コンセンサス、市場予想に届きませんでした。それを受けて一気に下に振られたようです。横浜ゴムは今日は 2% 強の下落率になりました。以上、大引けの模様を東証アローズからお伝えしました。